疲れ様です。タクチャンネルです。今回は四川ローカル線制覇の旅第49弾として西武秩父線をご紹介いたします。まずは西武秩父線の概要について説明いたします。埼玉県秩父市にあります西武秩父駅から埼玉県飯能市にあります阿賀野駅を結ぶ全長約 19km、 全部で6駅の路線となっております。西武の普通列車は飯能駅で系統が分かれますので、飯能から西武秩父の区間が西武秩父線と思われがちかもしれませんが、実は違うんですよね。直通運転はまず特急列車が西武池袋線の池袋まで、エストレインという有料座席指定列車がみなとみらい線の元町中華街まで、そして下り限定で秩父鉄道の長瀞三峰口まで直通を行っております。1988年12月までは普通列車も西武池袋線の池袋方面まで直通をしていたり、1976年から1993年までは西武新宿線の西武新宿駅発着で特急列車が直通運転を行っていたこともあったようです。で、基本的には4000系という冒頭でもお見せした飯能から西武秩父と秩父鉄道直通専用の車両が使われておりますが、2024年度から2029年度にかけて順次、写真の現在は東急大井町線で使われております9000系という車両に置き換えられる予定となっております。こちらは西武秩父駅の改札付近となっておりますが、看板には駅名が明朝体で書かれております。駅構内も木目調な感じになっており、結構おしゃれな雰囲気になっているなと個人的には思います。特急専用ホームも含めてホーム2つに線路3本の構造となっております。特急専用の線路とのスペースがなぜかかなり空いているんですよね。で、今回乗ります4000系という車両は2つドアで、行き先表示は回転するタイプとなっており、座席は一部を除いてボックスシートという向かい合って座れるタイプとなっております。で、駅名表はライトが暖色系な感じになっており、駅名が明朝体で書かれております。で、ホームであります自動販売機には秩父の門が描かれております。全線をご利用くださいましてありがとうございます。この電車は各駅停車飯能行きです。次は横瀬です。 Thank you for using the Seibu line. This is the local train bound for 飯能。ドアが閉まります。ご注意ください。
足が久保です。この電車はワンマン運転です。 The next station is 足が久保。ご注意ください。次は穴野です。The next station is 穴野。ご注意ください。次は東阿賀野です。この電車はワンマン運転です。 The next station is 東阿賀野。
全員伝わるかもしれない。まもなく武蔵横瀬、武蔵横瀬です。お出口は右側です。緊急停止信号が上がりましたので非常停止をいたしました。少々お待ちください。ありがとうございました。次は飯能、飯能終点です。お出口は左側です。所沢、池袋方面はお乗り換えです。 The next station is 飯能。 This is the last stop of this train. Passengers going towards 所沢 and 池袋。大丈夫だ。
安納駅に到着いたしました。ホーム3つに線路4本の構造となっております。で、安納駅はムーミンバレーパークの最寄り駅ということで、駅名表にはムーミンのキャラクターが描かれていたり、ホームの一部が木目調になっていたりします。というわけで、ここまで西武秩父線をご紹介してきましたが、いかがだったでしょうか。今回乗りました4000系はボックスシートで景色が見えやすくなっておりますので、乗っているだけでも楽しい路線なのかなと感じました。新たに導入されます9000系はロングシートなので、ボックスシートに改造されればいいのかなと思います。で、今回は夜に乗りまして、ほとんど景色をお伝えすることができませんでしたが、特急 W で秩父に行った時の動画で車窓を映しておりますので、そちらも合わせてご覧いただければ幸いです。ぜひ乗ってみてはいかがでしょうか。それではこの動画はこちらで終わりとさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。さあ、ということで、もう次の駅が見えてきて、こちらで点線はしないか、あれ、ホームがない。え、ちょっと運転手さん、各駅停車ですよ、止まってください。運転手さん、各駅停車ですよね、止まってください、通過してますよ。